皆さん、こんにちは。こんにちは。元気ですか？元気ですか？今日は暑いですね。暑いですね。たくさん水を飲みましょう。飲もうね。では、動物復習しましょう。ゾゾウ、キリン、ウ、キリン、ライオン、ライオン、トラ、トラ、パンダ、パンダ、ワニ、ワニ、ペンギン、ペンギン、ヘビ、ヘビ、シマウマ。シマウマ。みんなも復習してね。復習してね。練習しよ練習しよう。ゾウは鼻が長い。う。ヘビは足がない。キリンは高い。パンダはお腹が大きい。比嘉先生も？僕じゃないです。質問しよ質問しよう。ライオンとトラはどっちが強い？う。ライオンは強い。え？ライオンは強い。トラが強い。パンダとペンギンとどっちが可愛い？ペンギンが可愛い。ペンギンは可愛い。でもパンダも可愛い。そうですね。モノマネコーナー。モノマネコーナー。はい。第1問。一問。ライオンは怒る。怒る？ギャー。あんま怖くないね。第2問。二問。ヘビは鳴く。ヘビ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 。